8月20日のアップデートになります。 API ゲートウェイ HTTP API が5つの AWS のサービスとの統合を追加ということで、こちら山中さんお願いしていいですか。 API ゲートウェイの HTTP API が5つの AWS のサービスとの統合を追加ということで、まあ、ここに書いてある通りなんですけど、 HTTP API が新しいサービスの統合を追加しましたと。で、今回5つのサービスなんですが、対象が AWS App Config、Amazon Event Bridge、Amazon Kinesis Data Streams、Amazon SQS、そして AWS Step Functions のこの5つですね、になっています。で、まず HTTP API とはっていうところなんですが、HTTP API は去年のリーメントですかね。リーメント2019ってこれ、去年ですよね。で、ベータ版が発表されて、今年の3月に GA となった Amazon API Gateway の新機能となっています。で、もともと API Gateway っていうのは REST API。まあ、REST API 使っている方が一番多いと思うんですけど、REST API と WebSocket API をサポートしていたんですが、新しい HTTP API を使用すると、REST API よりも低レイテンシー及び低コストで RESTful API を作成することができるようになっています。ただし、REST API の方がやっぱり、まあ、旧世代なんですが、歴史は古いので、REST API の方が多くの機能を持っています。なので、単純に HTTP API を選択すればいいということではないんですが、まあ、今、AWS 自身も HTTP API を推しているので、まあ、これが使えたら、どんどん使っていきましょうというような立て付けになっています。で、HTTP API と REST API の、まあ、選択どっちしようみたいなことがあると思うんですが、それは公式のページですね。リンクがあるので、気になる方はこれをご覧ください。で、今回のアップデートなんですが、これまでは HTTP API は、ラムダ関数と2の HTTP バックエンドですね。リクエストをルーティングすることができたんですが、AWS サービス統合っていうのはサポートされてませんでした。なので、まあ、今まで他の API ゲートウェイ経由で他のサービスを利用したいとき、こういった構成ですね。ラムダを間に挟むような構成を組まれていた方も多いんじゃないでしょうかね。私もこういった構成をよく作るんですが、API ゲートウェイと他のサービスの間にラムダをかまして、ラムダからボトさんとかで他のサービスを呼び出すようなところですね。で、今回5つの AWS サービスの統合が追加されたので、このラムダがいらなくなります。で、構成図にすると、まあ、こんな感じですね。ラムダがいらなくなって直接 HTTP API のバックエンドとして他のサービスを呼べるっていうようなことができるようになりました。サポートするアクションですね。一応5つのサービスを追加しましたよって言ってるんですが、サポートするアクションについてはまだそんなに多くはないです。例えばイベントブリッジだとプットイベント、 SQS だとメッセージ送信とかメッセージ受け取り、あと削除とパージですね。この4つのアクションが追加されています。で、アップコンフィグはコンフィグレーション、設定情報の取得だけとか、キネシスだとレコードの追加、ステップファンクションズだとスタートストップですね。ステートマシンのスタートストップ。こういった、まあ、限られたアクションしかないんですが、追加されています。で、今回試してみたのは、アップコンフィグですね。アップコンフィグと統合することで、設定情報を HTTP API 経由で取得することが可能となっています。で、事前準備として、アップコンフィグはもちろん必要なんですが、API ゲートウェイが実行されるときに、使う IAM ロールですね。権限周りの IAM ロールを用意する必要があります。で、これは設定するとき、作成するときに指定するので、事前に作っておきましょう。今回アップコンフィグは、この Get Configuration Action しか、サポートしてないので、こういったポリシーが必要になります。で、作るのは結構簡単で、HTTP API の作成ですね。API を作成して、ここで HTTP API というのがあるので、ここで構築を押して、次へと進めていって、で、HTTP API ってあれですね、自動デプロイっていうのがあるみたいで、まあ、今まで API ゲートウェイ、テスト API ですかね、だと、自分でデプロイしなければ修正しても反映されないみたいな、まあ忘れちゃったみたいなのがあったと思うんですけど、まあ、そういうのが起きないので、まあ便利ですね。で、ルートを追加していくんですが、今回は get メソッドで appconfig パスを追加して、ここにアタッチしていこうっていう形にしています。で、ここですね。AWS appconfig 統合作成するところで、統合ターゲットとして小さいんですけど、AWS appconfig っていうのがあるので、これを選択して、アクションはこの一つしかないので、get configuration を選択して、あとは get configurationコンフィグレーションアクションに必要なパラメータっていうのがいくつかあるので出てください。で、ここで、ですね、今回このベタ書きですね、今回プレイリスト ID っていうのをベタ書きで書いてるんですが、このコンフィグレーションとかもリクエストのボディに入れることで、まあ、動的に柔軟に、リクエスト時に指定することも可能です。で、これだけでも作成完了するので、実際に、ゲットメソッドですね、与えてみると、こういった、まあ、僕らが、出している
AWS アップデートとか、初めての AWS とか、そういったプレイリスト ID が取得できます。まあ、これは事前にその設定情報としてアップコンフィグに僕が設定しているので、これをただ取得したしているだけなんですが、まあ、実際にこれを、ボットさんとかで設定情報として取得して、YouTube の API を日頃叩いてたりしてます。っていうのが、今回のアップデートの簡単なご紹介になります。はい。山中さん、ありがとうございます。HTTP API が出てきたときに、HTTP って書いてあるから、SSL 暗号化されてないのかなみたいな勝手な思い込みしてましたけど、全然違うんですよね。そうですね。まさにこれも、この加藤さんが言ってたんですけど、ラジオの中で、違うって言ってました。そうですね。なんか本当に、さっき山中さんも言ってましたけど、AWS が結構 HTTP をガシガシここからやっていこうかなって考えてそうだなっていうのが端々に見えるので、個人的にはこのアップデートも面白いなと思うんですけど、なんかどういうケースで使いそうだなとかって山中さんの中でパッて考えたやつとかあります？そうですね、ちょっと待ってください。まあ、設定情報の取得は結構使うんじゃないかなっていうのと、今回まだ get configuration だけなので、うん、まあ、API 経由で、そこが変えられたら楽なんじゃないかなとか思ってますね。あとはイベントブリッジとも統合できるので、まあ、API 経由でそのイベントブリッジにトリガー入れて、そこからラムダキックとか、そういったのも簡単になりそうだし、そうですね。なんだかんだいろいろ使えそうだなぁとは思ってますね。コードを書かなくてもいいっていうのがやっぱりいいので、ラムダを挟むとやっぱりそこの保守とか必要になっちゃうから。まあ、各種サービスノンコーディングで刺さって外から使える API 用意できるっていうのはめちゃめちゃ、まあ、ちょっとパッてユースケースって僕も思いつかなくて今聞いてみたんですけど、まあでも、使おうと思った時には絶対に便利だなっていう機能ですよね。あとアクションが今後増えていくと思うんで、アクションと統合できるサービス、うん、こういった API ゲートウェイ、ラムダで他のサービスっていうのはどんどん減っていくんじゃないかなと思いますね。レストってこんな感じでそのリクエストそのまま受け渡せるサービスって特に何でしたっけ？ラムダぐらい？レストはそうですね、ラムダとあとは自分で作った HTTP 受け入れるアプリケーションとかですかね、うん、ですよね。なんかこういう統合機能みたいなやつってラムダぐらいでしたよね。そうですね。じゃあやっぱレストと比較してもこういうサービスを使う API を用意するという意味ではやっぱり便利なんですね。うん、そうだと思います。はい、ありがとうございます。HTTP API って山中さん普通に使いますよく？僕はまだこの旧来のレスト API 派なので使ってなかったんですけど。まあ、このアップデートが出たので、今後このアップコンフィグとか SKS とか、こういったサービスを API ゲートウェイ経由で使うんであれば、これを使っていこうかなっていうのは思いましたね。実際使ってみてどうでした？簡単に使えるなって思いましたね。そうですね。まあ、すぐできたんで、まあ、便利だなって思いましたね。これなんか、そうですね。やっぱ結構、僕だとダイナモにデータを突っ込んだり取得したりっていうのが多いので、ダイナモとかが統合できたら、もっと楽になるんじゃない、楽というか、使いどころが増えるんじゃないかなって僕は思ってますね。確かに。なんか、アップシンクとかだと、VTL のマッピング書けば、ダイナモと通信できたりしますけどね。うん、そうですね。API ゲートウェイ側にはまだそういうの確かないんですよね。そうですね。まあ、HTTP API か分かんないけど、そういうの来るとちょっと嬉しいかもなと。うん、ありがとうございます。では、8月20日のアップデートで API ゲートウェイ HTTP API が5つの AWS のサービスとの統合を追加というアップデートでした。山中さん、ありがとうございます。